守くんとにゃんたが乗った電車は怪しい駅に停車しました。不気味な駅だにゃ。誰がこんなところから乗るんだろう。何かいる。今、ホームに何かいたよね。キャー、妖怪だー。おや、この辺ちょっと汚れてるな。舐めておこう。赤なめが窓を舐めてる。赤なめくんたら、窓舐めてないで早く乗りなよ。妖怪たちも電車に乗っちゃった。何かいる。乗せてちょうだい。キャー、ろくろ首だ。キャー、頭をぶつけちゃった。電車に乗るときは首を縮めた方がいいよ。そうね、気をつけるわ。ろくろ首が隣に座っちゃった。ベンチが動いた。キャー、こっちに来る。待って。僕も乗るよ。こっち空いてるわよ。みんな乗ったかい？じゃ、発車します。妖怪が出てくる怪しいお化け駅。これでおしまい。秘密の箱庭、ご覧いただきありがとうございました。いいねもしてね。チャンネルページにはいろんな動画があるよ。チャンネル登録してまた見てね。じゃあね、バイバイ。